まったく夏目、お前には振り回されるな。でも先生は最後までそばにいてくれるんだろ。ん？食っていいってことか、そりゃ。先生もいつか俺に情が移るかな。お前の方はどうなんだ。さあどうかな。俺もね先生、ずっとそう思っていたんだけどな。め、バカ、抱きしめるな。離せ、離せんか。しかも食うだと。普段ならありがたいが、今の私ではそいつに横取りされかねんからな。あのな、言っちゃったな、黒にゃんこ。黒いにゃんこって可愛いな。うん、どういう意味だそれは。ありがとう、にゃんこ先生。素直なお前は気持ちが悪い。甘い、甘いぞこれ。二人は仲がいいんだな。どう見ればそう見えるんだ。そのみかんとか雪の掛け合いっことか。にゃんこ先生、なじめ。あれはお前のせいで私まで恥ずかしいではないか。高貴なこれは私が雪遊びなんて。どこが高貴なんだ。じゃあ先生を先に見ていたら。お前本当に良かったな。どういう意味だ。おいなじめ、ほら、おい。よし、こんなもんかな。虫かよ。うん。お前の余命もあとわずかということだな。もうすぐ友人帳は私のものだ。用心棒じゃなかったのか。しかしここまで育てたものを他のやつに食われるのは惜しいな。育ててもらった覚えはないぞ。小物のザレ事だよ。小物ったってさっきやられたぞ。ん？何？私の知らぬ間に。大した傷じゃないよ。バカ者、お前が食われて友人帳が手に入るのは大歓迎だが、あんな小物に私のものを傷つけられるのは微妙だ。すごく微妙なのだ。わかるか夏目、私のこの微妙さ加減が。はいはい、微妙。寝ている俺をあやかしの姿で覗き込んでいた先生の顔がなぜだか妙に面白かったけど、本人には黙っておこうと思った。めんどくさいやつめ。めんどくさいって言うな。しかしま、飽きないやつだ。ん？玲子が死んだと知って友人帳は私が預かろうと思った。やつの遺品を引き取る者などいないと思ったからな。だがこれでよかったかもしれん。先生、そばにいてくれてありがとう。アホ、気色の悪いこと言うな。血の正体を誰かに話してみろ。どこまでも追って必ず食ってやる。生意気な、これは私の非常食だぞ。私のデザートに手を出すな。にゃんこ先生、こんな素人のガキに封印されるような間抜けなあやかしは追っ払ってやった。まだ寝てろ、東郷に叱られるぞ。ありがとう、にゃんこ先生。夏目！にゃんこ先生！まったくどんくさい。さっさと上がれ。そこをどきなさい。どきなさい。牢に放り込んでおけ。まとまのガキめ、返り討ちにしてやるつもりだったのに。伸びていたくせに。なねえ、だいたい用心棒かわいやつがあるか。かばったのは友人帳、先生はついでで。なねえ、助かったよ先生。友人帳を守ったついでだ。じゃあさっきの屋敷に。私はタクシーか。ありがとう先生、俺を呼んだ？俺の記憶を見た？お前の記憶などに興味はない。
所詮友人帳をいただくまでの付き合いさ。ごめんな、先生。ん？なぜ謝る？わからないけど、先生たちの中の玲子さんは笑っているから、先生には話したくなかったんだ。なんだそれは。お前は本当に意味がわからん。やっと見つけたぞ、夏目。うろちょろしよって、こんな偏僻なところで何をしている。つまみの分際で私から逃げようなどと思うなよ。わかったか、このたわけ、すっとこの声。おう、ウリ坊。本当に風邪をひけば、トークが作ってくれる。裸で寝て熱を出すのだ。むちゃくちゃ言わないでくれ。ほれほれ、まったく世話の焼ける。ありがとう先生。って言っても聞こえないんだよな。病弱なやつめ、お前はすぐに病を背負い込むのだな。すまない先生、世話をかけて。世話をするつもりなどないぞ。なんていうか、懐かしい気がする二人だった。初菜と日月、ああやって二人一緒にずっと。あー、眠れそうにもないぞ。酒持ってこい。まあいいだろう。そんなに心配ならその面とやらを見てやろう。え、ありがとう。先生にしちゃやけに親切だな。思った以上に暇だからな。うん、うわ、やっと寝られる。先生、まだ帰ってないのか？てっきり回遊亭でゲームに参加してるのかと。先生に似てるこの石だってまだ見せられてないな。早く帰ってくればいいのに。そして愚痴の一つでも。まさかこの石、呪いか何かで石にされた先生なんじゃ。ただいま。あ、なんだこの石は。あ、なんでもない。あ、バカ用心棒、俺は寝る。なんだと、今お前何をしてた。先生も寝ろ。生意気な、明日になったら見つけてやるからな。にゃんこ先生、俺と先生は友達なの。違うぞ、ただの腐れ縁だ。